はようございます。ヤッシーです。今朝のヤッシーブログは、ベリアルさん、ベリアルレーシングさんのところへ行って、この1型ビーズの1型の正の角度、長さなどを、修正してもらうためにちょっと行ってきます。茨城か市にありますんで、3、40分で着くと思いますけど、今朝ちょっと混んでそうかもしれない10時着を狙っていきます。それではよしです。今からベリアさんのところへ、マフラーの現物合わせでステーをね、ちょっと物が違うやつなんで、1型と2型だと、それをこう修正していただいたやつを現物合わせして、こっちでやっぱり熱歪みが出るんで、溶接というのはそれをちょっと現物合わせした方が確実だろうということで持っていくことになりました。今日は天神祭りですね。混むと思うんで、バイクで取りに行くのももうベストで言います。それでは行ってまいります。だいぶ進んできましたね。もうすぐ茨城の方です。ノーマルマフラーに久しぶりに戻したんですよ。ベリアさんからね。ベリアルアルティメットマフラー。これね、安くで落としたんですけど、すごくいい。いい。これは買って正解だったかもしれない。何もで落としたんやったっけな。14,000円何倍やったかな。ポイントついてたんだな。ちょっとステイのこの溶接代でちょっとお金が出ますけども、知り合いに頼むとやっぱりどうしてもね、いろいろ気を使いますんで、仕事じゃなくてこれはやっぱ遊びになってしまいます。これです、高槻14号線。ニックキーマルハンがあるところです。多分ここのマルハンは僕じゃなくて、僕の元チーム員、P、下かちゃうな、下を P にした方がいい。北 P 北 P 君がよく貢いでたパチンコ屋さんですね。ここをしばらく行くと何キロぐらいかな。ここ道は結構広いんですけど、こうやって路肩駐車がやっぱりトラックがそういう幹線道路なのかもしれない。どうしてもね、こうやって詰まるんですけども、やっぱりそこはバイクの機動性の良さで、車の倍近く早い時間で多分着くんじゃないかな。言うててももう4時か。約束の時間よりちょっと遅れてますね。何分に出た？いろいろこう撮影したりして、3時38分、約40分。約20分で着いてますね。前回やっぱり40分で車で来れたんで、約20分。帰りが怖いな。マフラー背負ってね、
このアウトレットマフラーやったら、実はバラして、一袋丸ごとで、何の気兼ねもなく、こう、水抜けできるんですよ。もう、組んだまま、別に外す必要もないかなと思って、組んだまま、軽いし、持ってきたんですけど、帰りしな、ノーマルマフラー背負うかと思うと、ちょっと気がめいって言います。暑いんです、多分。いや、暑いのは冷ましてから乗せますけども、きっと暑い。うん、嫌だ。ああ。暑い。信号待ちめちゃ暑い。島一丁目めちゃ暑い。花丸うどんあるな。そうそう、このノーマルマフラーね、すごい静かで、すごいなんていうの、細いトルクやけど進んでくれる。別に早く感じさせることはない。でもね、それを考えたら、ノーマルマフラー、もし職で、仕事のね、内容によってはもう、うるさいのやめてくれって言われたら、ノーマル戻すも全然苦じゃないかな。ただ、今は、やっぱり、DL マフラーつけたいですね。下のどこどこ感。かといって、そのどこどこうるさい感覚が、いつまでも続くわけでもなし、ちゃんと中間から、なんていうの、2ストロークのような甲高い感じ。そう、排気音がね、ちょっと若干甲高いんですよね。その甲高さで回ってくれるから、すごく、こう、体が馴染んでるっていうか、僕はもともと2ストローク派なんで、そうそうそう、これ前もね、ちょっと若干迷ったんですよね。どこやったんやろなーって言ったら、ちょうどこれ。ここ曲がったところが、ベリアルさんでした。はい、ちょうどここなんです、ベリアルさん。この軽4のあるところ。着きました。ほら、ベリアル生駒。よいしょ。さて、着きましたね。暑いですね。はい。というわけで、マフラーステイが完成しました。ほら。わかりますか？こんなところのスペースがなくなりました。綺麗な塗装してくれました。多分レンスタンドさっき、削れると思います。そしてこちらに新しいバージョン、セルスかな？なんか、今実験中の PCX のマフラーらしいです。ほんで、テスト中の、クラッチ、普通、クラッチですね。すいません。クラッチ、それを、僕も、なんと、まだ実験中ですが、ベアリングクラッチ、売ってもらいました。じゃじゃーん。このノーマルでも外形が全然小さくて、僕が、嫌ってた中速から高速に行く加速が、もう明らかに違うという。良いドンでも確実に2秒は差が確実にどれもつくらしいです。それを楽しみに、また帰って、取り付けようと思います。まあまあ、でもね、まだいろいろな、つけてた部品をちょっと外してやった方がいいんちゃうかっていう。やっぱりいい音ですね。
忘れ物はないかな。駅間によし。O2 センサーよし。マフラーステよし、よし、よし。あれ、使えるかな、スライダー。それはまあ変えてから考えよう。うん。これが新製品ですね。基本的にどんな新製品も同じような作り方ですね。ちょっと長い。ロング。出口もこんな感じで、形は変わりましたが、ほぼ同じ。で、僕、こっちの太い方の方が好きなんですよ。実はこの出口、かなり気に入ってて、GP 半額で売ってあげるからっていうことで、話持ってこられたんですが、いや、これ修理することも考えてたんですけど、やっぱり、ちょっとロングは僕の、あれではないなと。あれってなんやねんって。趣味に合わない。お、いい感じ。やっぱりセット出したからね。っていうか全然性を変えただけの話なんですよね。うん、気持ちいい。多分ね、この感覚を覚えておいて、さっきのスペシャルクラッチセット。これをつけたらもう驚くほどの加速をするでと。ベリアル社長さん。すごい僕に、すごい熱意で、売りに込んできました。あんだけね、売り込んでくれたら、ちょっとね、僕も、これはちょっとね、マフラーと同等の加速感を得られるような、そういう面白いパーツ、体感するやつが一番面白いですからね。だから、社長に抜いて、この溶接の値段と一緒に合わせて、合わせておいくらってというか、合わせてこの値段でよろしくお願いしますって値段こっちで決めちゃいましたいや、楽しみだ今のここのちょっとした軽いところがなくなるらしいです。ここをシューンと伸びていくらしいです。これからちょっと頑張って帰ってね、取り付けたいと思いますんで、事故ないように帰ります。いやーでも楽しかった。ちょうどね、組み替えてる時の状況とか撮影したかったんですけどね、社長が軍手持ってきて、椅子も持ってきて、多分つけてくれるような感じだったんですけど、全部僕が付け替えてしまいました。一人で僕お客さんなんですけどやっぱりどうしてもね、メカの血が騒ぐっていうか、僕メカニック嫌いなんですけど、メカニック嫌いやねんけど、なんていうかメカしてしまうんですよね。やっぱり自分の得た知識とか、自分の頭の中でこれをこうすればこういう風な加速感を得るんだろうか、こういう耐久性を持たせることができるんだろうか、でトップスピードを伸ばすにはこうして、そのレートの下のダストの言うたら下を出せば上は減る、上を出せば下が減る、もうこれはもういたちごっこのようなそういうテストの世界なんで、やっぱりこういうずっこといえばずっこですね。
全然物が違うから、ノーマルと本当に見してもらって説明してもらって、こういうところのこのパーツはもう今のと全部交換してしまってくれと。こんなん言うたら悪いですよ。いろんなパーツ屋さんで、パーツ屋さんっていうとショップ屋さん、ショップですね。普通のショップとかで話聞いて、じゃあこれをつけてみようかなっていうよりも、それを散々レースやで、レースストリートでテストしてテストしてテストしてやっと商品にしようかっていうパーツの方が僕は好きなんです。だから直接こういうね、メーカーっていうかショップに行ってしまうんですよね。楽しいですよ。だから僕は好きなんです。ちょっとこの渋滞だけが大嫌いですけど、まあこの橋をちょっと上り下りするだけでもう摂津の方に行きますんでね。どうしても小川みたいなのがあって、この小川がちょっと上手、僕の家から離れていくんで、ああいうのバカつくって呼ばれるんでしょうね。バカつく暑い。